デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、キーボードの交換手順を詳しく説明します。まず最初に、必要な工具を揃えましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、静電気防止リストバンド、そしてクリーニング用のエアダスターです。これらを用意したら、次に作業スペースを確保してください。作業を行う場所は、明るく、静かな環境が理想です。最初のステップは、古いキーボードを取り外すことです。まず、ラップトップの裏面を見て、キーボードを固定しているネジを探します。通常、プラスネジが数本使われていますので、ドライバーを使って慎重に外してください。ネジを外したら、キーボードを持ち上げて、コネクターを外します。この時、静電気に注意しながら作業しましょう。古いキーボードを外したら、次に内部を清掃します。エアダスターを使用して、ホコリやゴミを吹き飛ばします。これにより、新しいキーボードの性能が向上します。内部を清掃することは、パソコンの寿命を伸ばすためにも非常に重要です。新しいキーボードを取り付ける準備ができたら、コネクターを正しい位置に接続します。これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。このサービスを利用すれば、専門技術者が自宅に来て、キーボードの交換を行ってくれます。コネクターがしっかりと接続されたら、新しいキーボードを慎重に元の位置に戻し、ネジで固定します。この際、ネジを締めすぎないように注意しましょう。すべてのネジがしっかりと取り付けられたら、キーボードをテストしてみてください。すべてのキーが正常に動作することを確認しましょう。作業が完了したら、修理前の見積もり提供が必要な場合は、私たちにご連絡ください。電話不要、移動不要で、簡単にお手続きができます。これでキーボード交換の手順は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。